見覚えがあるっていう。私たちが戦った赤の玉、いろいろ混じっている。いた、これは白きか、なんかあんたはな、全てが終わったこの状況で、我は大いなる一度を写しにして、裏の民、それじゃあ前かも、ロアエレドニウス、我は封じられ、システムか。その裏の試しとやらが、あからさまに七組を導こうとする。それでいて、わ、何か事情があるんですね。しかり、すべては赤だ。この前、赤き英略の余波は、今日まで、その結果だ。終わったは、本来現れるはずもなかった。その意味では、何を追うこともか、うつろな、言えてみようね。状況は分かった。だとしても俺たちは、俺たち七組は、得るものがなくても構わない。俺たち七組の最後を締めくくらせても、あんたという試練を全身全霊、生きがいを、それではこれより裏の人の声を見事、あっ、標的ね、気をつけて、あっ、頑張って、大丈夫、ありがとう、行くぞ。切り裂く戦火の一刀と、はあ、忘れられない。うん、本当に、あた、あれ、なんで僕、ミリアム、お前僕、おじさんに言われて、なんでこんな、いいな
いいのよ。そなたも我らの仲間だ。悲しい時は泣いていいんだと思います。そうだね、私たちも。君たち。最後に。だが、が、そう。みんな。参ったな。ああ、でもこれで。まったく、どうして私まで。ずっと我慢していたんでしょうね。ええ、それでも強がって前だけを見据えてそれぞれの道を歩いて。たぐ、大したやつらだぜ。それじゃ、お別れだな。リーン、元気でね。手紙、書きますね。ああ、どうせまた、すぐ。そうね。帝国は広いとはいえ、我らにとってさほどでは。うんうん、僕なんかガーちゃんでひとっ飛びだ。あくまで一時の別れ。今はそれぞれ、なすべ。うん、それが済んだら。ああ、お互い頑張ろう。ううん、ライノの花もいい。門出の季節。まあ、この風景は。え？何？サラ教官。この一年間、どうもお世話になりました。我らがこうして新たな門出を迎えられたのも。無茶苦茶な指導だったが、まあいろいろと。最後にみんなでこうして不意打ちさせてもらいました。また機会があればよろしく指導を。あんたたち、もう冗談じゃないわよ。最後までかっこよく素敵なお姉さんで。サラ、虫が良すぎ。ドッキリ大成功だね。ちょっとやりすぎたかも。エマ君、そうみたいですね。クラス委員長として最後にってあんたたちの発案かい。やれやれ。いいオチがつきましたね。